Ladies and gentlemen, welcome to the TDS Wonderland Hot Shackle with Full Gear at the Full Gear Gum Show because AEW coming to it to Newark, New Jersey on 2 weeks from Saturday. And guys, this has been an historical day because not only that, we got a TDS Wonderland Hot Shackle for Full Gear, but maybe follow that, don't get into it, guys. The TDS Wonderland Hot Weekend with Think of Survivor Gum Show with the last four episodes, as many as we don't know what episode we at, but guys, I'm Donna, I'm Sana, I'm a Coma. God, let's just say this, we are back. You guys gotta do it. We watch it, and we watched the first episode last night. And I gotta say, guys, this is the moment you guys get a chance, right? We gotta see people go right now and find out that, right? And also, ready to see, like, be like more people that we could, right? The fans. And then, not to mention, guys, that's when the Judean complicated the very year. Something on your face, like I said, was awesome. But, look at this guy. And that's what he did with TDS, because we just saw on the first day of the show, that's how Cole really knows that, okay, these paths are similar to the sort of the four. However, the next thing we're going to want is a Sunfest. I cannot wait. So, Donald, Sano, Como, you guys did a hell of a good job. And yes, I just saw what happened on the home. I didn't want to have it over the garden wall. So, who's up, guys? That's on the show? Red has on the show. Yes, guys, Red has on the show. But, back to Full Gear. Do you remember that last year of Full Gear? Because I sure did, because last year Full Gear, we had, of course, the members of California. We had an anime debut that Jordan wants to run called Students of Land Me. And then, of course, we watched the last year of Black Clover. That event right here was absolutely insane. But this shit was for Full Gear. We did the Gong Show, right? But not to mention that the next year, but by the time next year come, right, on Tuesday, we don't want to go to Big O, which this is the making of next anime. And after that, and then they did wonderful, that's the book for the movie. Also, guys, as well as this, unfortunately, doesn't mean to tell you guys. Unfortunately, my other plan will have to postpone to next week. Due to a lot of stress happened. I thought I was almost done, but there's some mistake that I had to fix. So you guys are gonna ask for 1 week to do this. Also, we will probably put on to either next month or next year. So more of this will come out, guys. Yeah, we're sorry about the Super Sub Production fan on all the weekly, as we know that we don't know when the weekly come back. But anyway, guys, as from negative to happy, Derek Kirby, hopefully you get your job done. We do know that we get ready for the TDS Wonderland Hot Shackle for 4Gear, but enough talking to Sonic. Give us a sponsor for what's coming up for today as we get ready for the historical day. Our dynamic because the 4Gear Gum Show of TDS Wonderland Hot Shackle is sponsored by Sonic X Shadow Generation, in store now. Westman 41, take out sale now at TicketMaster.com. And Bailey, time to cheer for holiday. Drink about birthday, don't get drunk. And thank you so much. Come to wait 2 weeks from Sunday, exclusively on TDS All-Star and Insurance of Production. Special time at 5 Eastern and 2 Pacific. Alright, guys, time for the Gum Show for Full Gear for the TDS Wonderland Hot Shackle with Sanifornia. You guys ready? Let's do it, guys. Alright, here we go. Alright, guys. So, Sanifornia is something I cannot wait to see. We got 10 episodes left. And I also, I want to break it down, right? If they win the national, right? Then that means they of course gonna become the most largest group of people that saw the show that will become a name in watching history, right? Cause the, right now we have a current level that was a bunch of people, I forgot the group name, Control Manager, but they were all up to the show, like a religion, they were like a bunch of art. But if they win, they're of course going to pass by that and become the first player that saw the show. We have a bunch of good people that saw the show. Recently we have one of course Team Ruby that saw the show back for our shooters of production side. But whether or not we'll make the history and make the upset that we've been waiting for, well, we're going to find out. But guys, you know what I mean. Sunfest Art, I cannot wait. So let's head to the four. I signed it for it, and hopefully they can see because of the show on that day. Oh, let's do it. Okay.
Whoa. God, I like this house. The cemetery. Wait, who died? What happened? Oh, the Moto. No. That's Moto. Yeah. Oh. Mr. You okay? すまんね。 最近足がすぐ痛くなってしまって。モト。This is my wife. Hi. The Kaiju High School. Hi, stop it! サンライズフェスティバルまで3日。最後の追い込みに入るのと並行して、コンクールの練習も本格化し、Guys, get ready. 私たちは休みを惜しんで練習に明け暮れていた。I first say it. もう、足パンパンだよ。ザリーちゃんの件、クミコ先輩がまたしても暗躍されたそうで。私は話を聞いただけだよ。またまた、リリカも感心してましたよ。よく言うよ。むしろ自分の力のなさに嫌になるくらいなのに。先輩、少し変わりましたね。ルチャーになって。そう？かなでちゃんは変わらないね。それはお褒めの言葉として受け取っておきますね。だから、いちいち声に出して言わなくてもいいだろ。もちろん。Sapphire! What's going on? どうしたの？ いえ、管理係の先輩に名簿に誤字がないかチェックをお願いされて。好きながって言ったから怒られたんだ。いえ、その、好きながいい名字だと思いますけど、怖っ！かなでちゃんは言って。はいはい、求めて。それは良くないよ。What, this is a problem? Do you remember the movie? Oh yeah. That's why. Wait, Mimika, the graveyard or something? なんか久々だね、この4人で帰るのも。Yo! だね。You have a point. That might be the point. 先週くらいから練習中ちょっとおかしくて。そうなんだ。いつもあんな感じなのかなって思ってたけど、前からモトムくんほとんど緑としか話さないし、人見知りっていうより人を信用していないっていうか、警戒してるっていうか、警戒、もしかして実はどこかの国の王族だとか。いやいや、ただ月永源一郎ですよね。先週モトムくん家の用事で休んだんです。その時に何かあったのかもしれません。源一郎、誰？月永源一郎、高校の吹奏楽では有名な指導者でしょ。去年流星学園の顧問として赴任してきて、全国を導いた。あの男子校の元々、流星学園からエスカレーターで高校に進めるはずなのに、北宇治に移ってきたんですよね。そうなんだ。多分関係ありますよね。みんなが知らなければいいんだけど、かなでちゃんみたいに何かあるって気づいてる子もいるから、逆に厄介というか。元野くんにそこら辺の話聞いたことないの？興味本位に聞くのは良くないかなって。好きなのか、名字が同じってことは親戚か何かってことだよね。そうだと思う。名字呼ばれるのあんなに嫌がってるのもそれだろうし、仲悪いとかなのかな。それで高校変えるまでするってよっぽどだと思うけど。でも確か流星ってサンフェスの時私らのすぐ後じゃなかったっけ。キムコ、マジだ。大丈夫？今日の怒り方とかかなりすごかったけど、それは心配ないと思います。モトムくん、音楽は大好きですし、演奏を邪魔するようなことはしません。それは信じていいと思います。そう言ってこれ以上詮索せずに様子を見ようということになった。そしてサンライズフェスティバル当日を迎えた。サンフェス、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 サンフェス
もう一度各自確認するように。おお、今まで私たちはめちゃくちゃ。あれは噂の佐々木亜美さん部長です。友人から聞いたんです。立花高校の佐々木部長と久美子先輩は仲がいいって。同じ中学だったからね。久美子先輩は立花行こうとは思わなかったんですか？私はもともと吹奏楽やろうって決めてなかったから。なのに今は部長に。さすがです。年齢に逆らわない姿勢が素敵です。もしかしてバカにされてる？よし、今日も一つやりますか。笑顔じゃなければいいかじゃない。 We enjoy Yumi We love We love you too Lita。 うちはああいうの作らないんですか？ホールでしょ。北宇治、バイバイ。彼女ですか？北宇治の部長だよ。ああ、いいか。大事なのはギャップですか？え？お、流星じゃん。サファイア、ハズキ。お手数をおかけしました。よろしくお願いいたします。Yeah! モテファーバー。かっこいい。応援団がモチーフなのかな。You think? I have a bad feeling. 竹は大丈夫そうだよ。どうしたの？食い破けてた。だからもう少しダイエットしとけって言ったのに。だよね。おかげで今日も私のパンツは LL サイズ。って言わすな。あら？うつれちゃった？あ、はい。ちょっとおいで。応急処置だけど、それで大丈夫だと思うよ。さすがママ先輩。お母さんみたい。ママ。例年と違い、今年はコンクールの練習が同時進行で大変だったと思います。にもかかわらず、今年は例年よりレベルが高い。ドラムメジャーの厳しい指導と皆さんの努力の賜物でしょうか。このサンライズフェスティバルは地元の方や保護者も多く訪れるイベントだ。これまでの練習の成果を思いっきりぶつけてこい。はい。じゃあ部長。それではご唱和ください。北宇治ファイト。Yeah! Let's go. Here we go. なんかドキドキしてきた。High School. 大丈夫、今までやることやってきたんだから。 On the last episode. モトメ。わ、モト。姫ちゃん、メッセージ送っただろ。演奏前に顔だけ出してくれって。モトメ、いつ行くなんて返事した。なんでだよ、ゲンちゃん先生本当に心配して。関係ない。関係あるだろ、ゲンちゃん先生はモトムのおじいちゃん。うるさい。とにかく、みんなお前のこと待ってるからな。いいとけ、シェー。モトムくん、すいません、演奏前なのに。みどり先輩に call whatever but this is seeEvery time you watch it, it's like, you know something should happen. Well, guys, it's starting, so let's get the sunfest on the wall. I'm telling you, okay. It's evening now. Huh. Oh, man. Well, we already know what happened. Yeah. Good job. すごかったね、竹川さん。私より完璧だったかも。そんなことはないけど、竹川さん。Yeah. はい、すごくよかった。時間のない中頑張ってくれてありがとう。初心者のあなたがここまでできるって見せてくれたから、みんなも頑張れたんだと思う。ありがとうございます。コンクール出場メンバー目指して楽しみ。はい。You never. Let's go. That's a portion. ありがとう。じゃあ弾いてたの？うん。レイナのドラムメジャーも良かったよ。She just like. 初めて。アスカ先輩の声で見てきました。褒めすぎ。本当なのに。後輩たち、高坂先輩マーティンとか言ってたし。やめて。ごめんごめん。あ、ごめん。
Wait a minute. The mortal friend! Oh shit! The mortal friend! What happened? No, no! Yo. Sapphire! Oh. What happened? So じゃあやっぱりあいつ、元ちゃん先生がおじいちゃんだって北宇治では言ってなかったんですね。まあ珍しい名字だから、察しのいい子は関係ありそうって気づいてるけどね。そんなに嫌かな。元一郎先生ってどんな人？怖いのかな？え、全然。すっごい話しやすいし、みんな尊敬してますよ。去年全国金取れたのも先生のおかげだし。わー、なんですか？何より元ちゃん先生、元のことをめっちゃ心配してるんです。一度ちゃんと話したいって思ってるみたいで、俺らにも元のことで知ってることがあったら教えてほしいって。じゃあ元くんが一方的に。That's the point. なんかそれ見ると何とかしてあげたいって思っちゃって。じゃあ元くんが避けてる理由はわからないってこと？正確にはただ。お姉ちゃんのことが関係してるかなって。Shut the fuck up! No way! まさか、それも話してないんですか？ No, you don't know! What happened to the sister? あいつのお姉ちゃん。Oh, stay for the three! My God! No, she was on! Oh, shit! Stay for the three! Oh my God! His sister passed away?Let's go! お姉ちゃん病気で亡くなって、お姉ちゃんすごい落ち込んで、それ心配して元ちゃん先生は近くにいたいって流星に移ってくることになったんです。おじいさんと喧嘩して関係がこじれてしまったんだろうなと、どこかで勝手に決めつけていた自分が恥ずかしかった。緑、ちょっと逃げてたように思うんです。本当の根本。His sister passed away from illness 3 years ago. And then he hit the last name.緑以外とはほとんど話そうともしないし、きっと何かあるんだろうなとは思っていたんですけど、一度ちゃんと話してみます。緑ちゃん、どっちにしろいつか話さないとなって思っていたので。そっか、はい。大変だよね、先輩って。ですね。なんかいつの間にか先輩になっちゃってますもんね。クミコちゃんもみどりも。 OK, back to the school. そうそう、運指が同じでも息のスピードを変える。そうしたら音が変わるから。はい。あれ、コンバソフさんがいませんね。え、さっきまでいたのに。これは匂いますね、かなでちゃん。やっぱりこの前のことですか。あんな大人げない。いいから練習始めるよ。なんで月永の肩持つんですか。あんなの単なるわがままですよ。それをみんな腫れ物に触るみたいに。わかった、その話は後で聞くから。別に聞いてほしいわけじゃないです。私は珍しいね。かなでちゃんがそんなにムキになるなんて。まともくんのこと気になるんだね。は、何言ってるんですか。練習始めますよ。 OK, we saw practice. Why is something else, man? Yeah. もともくすみません。コントラバスですか。はい。タケー、来年のことも考えるともう一人いた方がいいかもと思いまして。もともくん一人になっちゃいますからね。そうですね。That's a problem. 部長なのでお話ししておきます。ですが、幹部にもこのことは黙っておいてください。Okay. 実は先日、月永先生から
モトム君を流星に転校させたいと相談がありまして。え、それで？もちろん本人の意思を尊重したいとはおっしゃっていましたが、こればかりは家族間の話ですからどうなるか分かりません。一応心に留めておいてください。 That's crazy. So he wants the grandpa to the grandpa want him to travel to their school. そうなったらみどりちゃんは。 Oh wow. I'm looking at you. Ah! Yeah, stop it!Oh my god! そっか、誰にも言わないから何があったかどう思っているのかちゃんと話してほしいって。すみませんでした。金輪際みどり先輩には迷惑かけないので。そういうことじゃなくて、結局みどり信頼されていなかったのかなって。そんなことはないと思うけど、話すべきだろうか話さない方がいいのだろうか迷っていること自体が何かとてもずるいことのような気がして、私は何も言えないままみどりちゃんと別れた。お前さん、あ、come on! 3 times because the movie。樋口のやつ、そんなことまで話したんですか？怒らないであげて。半分は無理って私が聞き出したようなものだし。今日、みどり先輩から話してほしいって言われました。うん、みどりちゃんから聞いてる。あと、学校に転校の誘いが来てることも。さすが部長ですね。何でも知って。知らない方がいいと思うことも多いけど。別にじいちゃんのこと嫌いなわけじゃないんですよ。もともと仲良かったし。おお、That's a sister! That's a sister! Oh my god, she put up on her head. だから兄ちゃんはじいちゃんが指導していた高校に入学したんです。He was on the picture! けど、指導者の孫ってことで、妬みとか演奏と関係ないところで苦しんだみたいで。でもじいちゃんはそんなこと気にしないで、実力を見てコンクールメンバーに選ぼうとしたんですけど、そのせいでもっと揉めたみたいで。吹奏楽のことあんなに好きだったのに、病気になって最後はその気持ちがなくなったの。 Oh my god! だからおじいさんの元で吹奏楽はやりたくなかったってこと？はい、なんか姉ちゃんが想像していた楽しい吹奏楽をやらなきゃ姉ちゃんに悪い気がして。 What the fuck? そっか、すみません。Dude, I'm so sorry, みどりちゃんに話してあげればよかったのに。そう思ったんですけど、so、みどり先輩、so、sorry. 姉ちゃんに似てるんです。みどり先輩を見ていると思うんです。姉ちゃんが夢見た高校の吹奏楽部ってこんな感じだったんじゃないかって。 She played the same intro in the... Oh my god, you right! You right! She played the fucking sister! みんなと一緒に上手くなりたいってそれだけ考えていて。さあ、どうでしょうか。 That's みどりちゃん、音楽ではまっすぐだもんね。はい、だからみどり先輩には今のままでいてほしいんです。そっか。 I know. Oh my god. じゃあ、心配しないでください。流星に戻るつもりはありませんか？それは嬉しいけど、でもその前におじいさんと樋口くんに話してほしい。二人とも本気で元もくんのこと心配してる。自分のせいで元もくんが怒ってるんじゃないかって。気持ちは演奏に出るよ。ありがとうございます、そこまで考えてくれて。 Hey, she got you. 私はこのメンバーでコンクールで最高の演奏をしたい。 It could happen. この3年間で
一番って胸張れる演奏をしたいと思っているから。だから本部君にも北宇治のためにいい演奏をしてほしいって。それだけ。 Breathtaking. That's one word. それすごく嬉しいです。 That's what we call picky phonia. Bye Moto, take care. So now we know the full answer. Oh, what's up? Are you... Who's that? What? Oh, that's Mariko. Oh. That's why you're alive. Okay, next day. Ah, yes. In a variation, man. Moto! Motomo-kun. Hey. Jii-chan to Higuchi ni kontakushimashita. Oh! 今までのことを話してここに残るって。Let's go! Yeah! 僕が僕でいられる場所だってここがいいって。僕は北宇治の人間です。 Let's go. みどり先輩、あの僕まとむくん、何か一緒に弾きませんか？じゃあ、yes! 一緒に弾いてもらいたい曲があります。 Let's go! Oh my peace! そして次の曲が始まるのです。おーバイバイ。ハロー。何これ？職場のやつからもらったんだ。Oh, お祭りで作ってきたが買えないらしくてな。そう気づいた。舞台と幅広くご活躍されていますが、どうしてお仕事の道に？ Oh, no, such an honor to get a fish. はい、まあ、なんとなく。なんとなくですか？クミコ。いえ、分かりやすい天気となったエピソードがない。何？進路は決めたのか？まだ。やりたいことがあるなら言いなさい。無理強いはしないから。悩んでるならお姉ちゃんに相談してみたらどうだ？え？何かおかしいか？家族だろう。いや。Yo, he's changed. Yeah, look at him now. Wow. Tsubame wa daichi shibo kouritsu nanda. Good dad. Hazuki-chan wa? Watashi wa mada mite. Ma, soro soro kimiro ya tte atsu wa kanjiteru kedo. Da yo ne. Shinro ka. Mada kimete nai no? Datte yaritai koto mo kimatte nai shi. Mondai wa Yoroizuka senpai mo buji ryugaku shita wake da shi. Mata sore? Watashi, jibun ga ongaku o shigoto ni dekiru to omotte nai n da kedo. Tsumari dekiru nara shigoto ni shitai tte koto? Doyou yori otona ni natte hatarayteru jibun ga souzou dekinai kana? Shourai no yume toka nai no? Doku ni?
今まで生きてきて一つも、うん、What? 見つからないよ、レーナじゃあるまいし。Kimiko, Lizzie and something. じゃあ、何を目標に生きてるわけ？ What did Kimiko live for? レーナは子供の頃からプロ奏者しか目指してなかったんだもんね。まあね。What is this? 相談した相手が悪かった。何それ、ひどくない？ひどくない。そういえば明日幹部会でこの前の話そろそろ決めたいんだけど。この前のってオーディション？ああだよね、もう決めないとね。年に一度だけの吹奏楽コンクール、そこに出場するメンバーを決めるオーディション。それは部員が一番気にしている行事の一つだ。レーナの言葉にその事実を思い出し、私の頭から進路という言葉は砂のように消えていった。問題はオーディションだね。不大会を考えたら、滝先生の言う通り6月後半には終わっておきたい。あえて7月にするとか。どうして？去年は早くメンバーが決まりすぎて緩んだって声もあっただろう。何かを変えるのもありかなって。それは私も同感。去年よりいい結果を出そうと思ったら何かを変える必要がある。何か、今まで以上に緊張感を持って練習に向き合えるような形ね。強豪校のやり方とか参考にしてみたらいいんじゃないか。あ、そういえばセーラ女子は大会ごとにオーディションやるってまゆちゃん言ってた。そうなの？うん、こんな感じだね。毎回やり直すってことか。そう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 。それは確かに部の緊張感は保てるな。ただでも滝先生の負担が大きいかもしれないけど。わかりました。滝その方が良いと皆さんが思うのであれば、私から異論はありません。本当ですか？はい、何か変えた方がいいとは私も思っていましたから、試してみる価値はあると思います。でもやっぱり先生の負担が大きすぎませんか？それは私が自分で判断することですから、ご心配なく。それにあなた方の負担も覚悟がいりますよ。つまり全国大会まで進んだ場合、都合3回オーディションが行われることになります。毎回オーディション？質問があるなら手を挙げてください。はい、久石さん、ソロの方はどうなるのでしょう？ソリストも毎回決め直す形になるのでしょうか？そうなります。なるほど、実力の変化に合わせてベストメンバーを選ぶわけですね。北宇治は完全な実力主義、それが一番理にかなっていると思います。そうですね、異論ありません。ありがとうございます。クロエさん。マヨ。いえ、そのオーディションって私もやるんですか？部員なので当然そうなります。そうですか。はい、1年生集合。もう集まってます。弥生時代から。コンクールに説明していきますね。はい、もともとコンバスのソロもあるんでしょ？狙ってる？まさか緑先輩に決まっちゃう。何するんですか？それじゃダメでしょ。若者よ、向上心を持ちなさい。We hit the ball. We hit the ball. 最近喋るようになったね。はいや。オーディション、そんなに嫌なんですか？嫌っていうか、辞退できないのかな？どうしてです？だって私も出ることになったら一枠埋まるわけでしょ。やっぱり期間中で長くやっている人が優先で出るべきだと思うんだよね。それを言ったら3年生が優先ってことになっちゃうよ。北宇治は実力主義だし、部員の中で各パート上手い人をオーディションで選んでベストメンバーで挑む。まゆちゃんは北宇治の部員でしょ？もしかしてセーラ女子でもクロエ先輩はオーディションを辞退してたとか？まさか。でもセーラでは1年からいたし、頑張ったらみんな喜んでくれたし。
それは一緒だよ、北宇治でも。That's cool. 本当に？うん。It's cool. Music is cool. ごめんね。少し一人で吹いてくる。Cool. This one's called cinema. 今度の自由曲、トランペットとユーフォのソリあるんですよね。うん、このままだと高坂先輩とクミコ先輩で決まりかもですね。なんでかなでちゃんまでそういうこと言うの。オーディションで一番上手かった人がそれだけだよ。はい、学年に関係なくオーディションでメンバーを選ぶ。改めてそれが簡単でないことを痛感していた。思い切って高坂先輩誘ったんだけど断られちゃった。赤田祭りに？うん、無理でしょ、先輩受験あるし。だよね。赤田フェスティバル。どうした？何でもない。まあそうだ、ちょっといいか。もともと、いや、この前サマスで流星のポイントをなんか言い合ってたとこ、少し意地張ってんのかなって。うん、まあもう大丈夫だとは思うけど。そうなのか。でもアガタ祭りに誘うってのはいいと思う。そっか、じゃあ誘ってみるわ。周一、ありがとね。副部長なら当然、むしろ遅いくらい。レーナに言われたの？いや、でも多分言われるな。You're the best, Tsuchi. But yeah, I love the same spot, like always. Kumiko-chan! Mayu! Bikkuri させちゃった? How many jumps there was this? ごめんね。個人練習できそうな場所がなかなかなくて。ああ、意外とみんな縄張りみたいに場所を確保してるからね。一緒に探してあげる。あ、いいの。We saw her on the window. それより。We're all scared like hell.一つ聞きたいんだけど。あがた祭りって何？ん？ああ、そっか。みんな話してて楽しそうだから。闇夜の奇祭って言われてるけど、普通のお祭りだよ。面白そう。クミコちゃんは誰かと行く約束とかしてるの？え？あ、もしよかったら一緒に行かない？私と、ダメかな。ごめん、ちょっと他のこと先約があって。そっか、ごめんね。今度みんなで遊びに行こうよ。葉月ちゃんたちも誘って。うん、嘘をついてしまった。Oh, you gotta kill me! ソリのところ？You son of a bitch! ケミコ！一緒に吹いていい？私、トランペットのところ吹くから。Why you do that, ケミコ？うん、いいよ。レイナ！レイナ！クミコ。How's she playing?綺麗で軽やかで音量は大きいけど上品。さすがセイラ女子だな。クロエさんと吹いてたんだって、ソリのところ。レイナ、聞いてたの？下級生が噂してたから。下級生って言えばレイナ、アガタ祭りに誘われたでしょ。うんうん、断ったけど。どうして？パート全員で行こうとか言い出すから。そういうの好きじゃないし。クミコはどうするの？ん？特に何も決まってないよ。どうしたの？うん、じゃあさ、今年はうち来る？ Oh, Cypher 3! You what?Sorry, sorry for three.
It could happen. もしかして今叱られてます大学の資料だ目を通してみるといい道江先生はどうして学校の先生になろうと思ったんですか安定した職業に就きたかったからだなそれだけですかああそれだけだが今ではこの仕事が一番だと思っている目標立てて頑張るのももちろんいいが大抵すべて設計図通りにはいかないものだ考えすぎもよくないぞですよねでも本当に目標もなく決めていいのかなっておかしいですかいや少なくとも今の言葉は流されがちな生徒の言葉ではないと思ってなキムコハブアバディあーキムコ先輩も行きますよねアバタ祭りトランペットの子たちがみんなで行くって聞いてみんなでってそうなんだあでもさっきママ先輩に聞いたらツバメ先輩と行く予定だからツバメ先輩がよければ一緒でもいいよってお古いカメラうんフィルムカメラだよ写真好きなんだ素敵ですねじゃあおしゃれしていきます来ますよねあごめん私はちょっと先約が週一ですか違うどのパイセンは俺も悪いけど副部長とか男子部員で行くことになってるからへえ珍しいね好きな学君がみんなと一緒なんて被災士も来る先輩に言ってあげるよな残念私はリリカと約束してるからこのデザインかそんなお祭り特有のどこか浮ついた空気を感じながらあなた祭り当日を迎えたクミコお待たせ迷わなかったうんお祭りはいいのクミコは行きたいううんできたらみんなと違うことしたかったから私もウェイナーLook at her. It's big. Now in Australia, kind of. Ah, my mom. Look at mom. It's our mom for time. Let's go. 緊張しすぎ。はい、こっち向いて。笑顔で。イエーイ。はい、OK。みどり先輩おーい一緒に写真撮らない Where's the one with you? はーいじゃあこっち向いてクミコは来てないよ We know what has happened もう少し寄ってもう少しもう少しはいそれじゃあ撮りましょうYo, we have a flash! We must have seen this in the previous episode!まさかお客さんが来た時だけにしても美味しかった、はあ、二者面談はどうだったのえああまあ叱られるかと思ったけどそうでもなかった考えすぎもよくないぞって音大でいいんじゃないのレーナって本当に私に音大勧めてくるよねだって決まらないって言うから正直問題はないかなって思ってる大人になっても演奏を続けていたいって人が行くべきところだと思うから必ずしもそうとは限らないと思うけどでも私はいや今の気持ちで行くのは失礼な気がするじゃあ普通の大学それが普通なんだと思う私みたいに目標がない人間にとってはそうでもそれはそれで嫌なんだよね中学の頃の私に戻っちゃいそうだ
特に目標もなく、言われたまま流れに乗って、こんなもんかって毎日過ごして。保留にするのは簡単だけど、それはきっとダメなんだよ。なんか見つけなきゃ。音楽じゃダメなの。Because she didn't get to go last year. 今年の自由曲、この曲ってお父さんと過ごした一年を描いた曲なんだって。各章が春夏秋冬になってるって聞いたけど、結構壮大だよね。最初の印象はね。でもじっくり聞いてると。シンプルでいい曲だと思う。第三楽章とか、うん、ユーフォとペットの死ぬ、そう、冬の予感がするけど、まだしっとり明るいっていうか、私もそれは思う。奥美子、福岡スタジオに楽器あるから。クロエさんと吹けるなら私とも吹けるでしょ。ああここでいつも吹いてるんだ。うん、わあいちゃんはね、私はクロコの方が好きだけど。じゃあ行くよ。 Ready?私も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  もうお祭りも終わるね。また来る？うち。いいの？嫌じゃなければ。嫌なわけないでしょ。本当に？久美子が音大じゃなく普通の大学に行っても。なんで？だって別の大学行ったら会う理由がない限り会わなくなる気しない？もしかしてそれで音大進めてたの？違うし。なんで笑うの？いや、可愛いなって思ってバカにしてるでしょ。してない、してない、むしろ褒めてる。だってそうでしょ。私が会いたいっていくら思っても久美子がそうじゃなくなるかもしれないし、格好が別になったら余計に。確かにそうかも。でも私は大丈夫だと思ってる。どうして？レイナは今の私たちって特別だと思う？そりゃ特別でしょ。だから二人でここにいる。だから やっぱ屋台とか行きたい。 いいじゃん。 Alright, let's do it. 金魚？ うん、あがた祭りで取ってきた。へえ、なんか久美子にしては珍しいわね。記念かな、高校最後のあがた祭りの。
そして次の曲が始まるのです。オーディション、感動が落ちたらやっぱり噂になるよな。アホでしょ。これが上がった祭りの時の写真。わあ、よく撮れてますね。まあまあ、幹部が愚痴言えるのもここだけだから、多めに見てあげて。クミコちゃん、写真できたよ。本当、修学旅行なの。あー、見たいです。わー、よく撮れてる。後で送って。あ、ごめん、フィルムだから焼き増しはするよ。焼き、そういえばマユ先輩全然映ってないですね。本当ですね。あ、私あんまり自分が写真写るの好きじゃないの。撮るのは好きなんだけど。おはい、そこ三連符が噛み合っていません。金管は木管をよく聞くように。あがた祭りが終わり、気がつくと季節は夏を迎えていた。吹奏楽コンクール不大会まであと1ヶ月だ。引き切らないようにして、トランペットへの受け渡しを丁寧にしてください。はい。うん。チューニングするとき、吹き方を変えてメモリに合わせようとしても意味ないよ。そうなんですか。素で出した音が真ん中に来るように管の方を調整しなきゃ。なるほど。正しくチューニングできたら、その時の音をここで覚えて、そこからピッチのズレを感じられるようになっていかなきゃね。全然できる気しない。急には難しいけどね。どういう時に音が高くなりやすいとか知るだけで違うよ。目から鱗が。先輩方ってすごいですね。これは基礎だから、できるようになっていかなきゃ。うん、カホちゃんも頑張って。はい。かなでちゃん。はい。今の普天使部音符短かったよ。本当ですか。うん。だーっとだ。あ、はい。ありがとうございます。さすが部長、敵に塩を送るなんて器が大きい。敵。はい。オーディションはこれからですから、黒とかバチバチらしいですよ。一年にうまい子入ってきたとかで。だよね。So like best of the best. Yeah. We'll make it to the national. 私。No! No! No! You can't drop out! You gotta be a national! I know! If you made it a national, you win! And then you gotta win! She'll steal her! Yeah! If you want to make Hesway, later, you want to make Hesway!つまりこのまま普通に演奏すれば、ご自身は必ずオーディションで選ばれてしまうと。あ、そういうわけじゃないよ。ただまゆちゃん、ごめんね。私その申し訳ないっていうのがよくわからなくて。そうかな。前にも言った通りだよ。北宇治でずっと吹いてきた人を押しのけて、私が吹くのは申し訳ないって意味なんだけど。まあ一理あるのはわかります。特に部長がコンクールメンバーから外れたら、部全体としても。かなでちゃん、オーディションで各パートの上手い人を選んで大会に挑む。北宇治は毎年そうやってきたんだけど、それに反対ってこと。反対ではないけど、私が選ばれて嬉しい人なんて本当にいるのかな。いるよ。誰？部員全員。北牛は全国金を
を目指してる。だから学年とか実績とか関係なく、一番上手い人で挑む。それが目標を達成する最善だと思う。だからみんなでそう決めた。ビートレジャー、ルビー、ごめん、クミコちゃん部長だもんね。部長とか関係ない。Yeah, fuck you too. そうですよ。久美子先輩は去年もオーディションで手を抜いた。Many members for the show for the past. そうなんだ。別に怒ったわけじゃないけど、そうでしたっけ？難しいな。So tired. 脳裏に浮かんだのは。Oh my god, I remember! I remember! Oh my god, that was crazy back then. Dai san won was a little lower. Dai go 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 won was a little今言ったばかりでしょ。もっとしっかり聞いて。Oh my god. Huh? クミコ、アズサちゃん、今日はすごいね。今帰り？うん。アズサちゃんは？私はレッスン。そっか。マイコ、ヘルプ。てか、サンフェス以来だね。うん。で、クミコは進路決まったの？それどころじゃないよ。もうすぐコンクールだし。親になんか言われないの？言われないと思う？だったらオンラインにしちゃえば？またか。また？レーナにも言われてるの。でもレーナみたいにプロになりたいって思ってるわけじゃないし。あの子はウルトラレアだからな。やっぱりそう思う。そうでしょ？私も音大目指してはいるけど、あの子みたいにその先のことなんてそこまで本気で考えてないよ。プロ目指さないの？理想ではあるけど、音楽に関わる仕事には就きたいとは思ってる。そんな考えもあるのか。っていうかさ、今バサって音楽全部やめちゃう方が怖くない？それをそこまで考えたことなかったかも。私、自分がどのくらい音楽好きかわからないけど、ただ続ければ何かやりたいことに変わっていくのかもって。あ、もうこんな時間。じゃあ行くね。うん。シェフ、カタナオブハン、バビーカー、テケア、クミコ。まあ決めたら教えてよ。私からしたら音楽に関わっていないクミコは想像できないけど。こうして時は瞬く間に過ぎ、オーディション当日を迎えた。全然ダメでした。間違っちゃったし。最初にしてはよく頑張ったと思うよ。うん、音すっごい出てた。そんなことないよ、緊張したし。やっぱりする？うん、特にあのコンソー先生、ずっとこっちの指元見てるし。もう少ししたら UFO だよ。遅れないようにね。はい。緊張してきた。まあまあ、私たちは来年に向けてだから。I love this. それはやってみないとわからないよ。でも先輩方みんなすごいですし。クミコ先輩、それもやるんですよね。高坂先輩と。楽しみにしてます。全然ダメでした。そんなことないよ、受けてたよ。本当ですか？カナレイ、サキ、エミチ、タケ。はい、そこまで。はい、では次にソリのパートを。はい。何人選ばれるんだろうね、 UFO。 どうだろう、滝先生がどう判断するかだから。だよね。うん。あの時と同じことが起きたら私はどうするのだろう。止めるのだろうか、それとも
待たせしました、クロエ先輩。So, how was it? どうぞ。うん。Go with Mayo. I do remember, but I think like since Bashir left, it's been too long. 頑張って。I think that the result will probably pull off after everyone's done. Yeah. How it goes? どうするんでしょうね、クロエ先輩。わざと下手に吹いて落ちるようにすることもできますしね。She did on purpose to mess it up. Come on. If you're gonna fuck up, I mean.No, I was just stupid. I don't remember, but I think she was also to be like, you know, part of it. Like, yeah. I wonder what. It's fucking crazy. Oh, wait, hold on. Oh. She's done. Kumiko-chan. Okay, she's in company. Well, she's good. Come on, Kumiko. All right, but now it's your girl. Omae-san, please. Yes. そしてなぜか気合が入った。キムコ？ん？ What the hell？ どうかしたか？いえ。今年が343最後なんだ。にオーディションを行いますので選ばれなかった人たちも今まで通りコンクールに向けて練習を続けてもらいます。ミチ、失礼、話の途中だったな。いえ、どうぞ。そうか。 OK OK Be ready. OK All right, I need to get out. I need to get out. では二体間のメンバーを呼ぶ。 Who's gonna be there? 呼ばれた者は返事をするように。まずトランペット。 Hey, trumpet. 3年高坂玲奈。 Oh, obviously. はい。2年小日向ゆめ。はい。Okay. トロンボーン3年塚本修一。Nice. はい。オーボエ2年剣崎リリカ。はい。Okay. 次ユーフォニアム。フォニアム。3年大前久美子。Okay. はい。キムコ。3年黒江真由。自然。2年自然。自然。はい。以上3名。No. 次チューバー。チューバー。3年加藤葉月。Let's do this, go away! Finally! Finally! 2 年 Where's Joey? 1年 Kamaya Suzume. Suzume! Let's go! No way! She's going! 以上3名次 Contrabass. 3年 Kawashima Suzume! では続いてソロメンバーを発表。 The solo member.Oh my god! Oh my god! Let's go! Shizune! Finally in! Oh my god! Congratulations! Oh! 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 Oh!終わったわけじゃないぞ。あ、はい、もちろんですよ。これからこれから。久美子先輩、サリーおめでとうございます。ありがとう。一緒にいい演奏にしようね。もちろんです。本当よかった。私と久美子ちゃんの二人だけだったらどうしようって思ったもん。それは私は落ちると思っていたということですか？違うよ。ただこの編成だと UFO は二人くらいかなって思ってたから。なるほど。つまり私が温情で選ばれたわけなんじゃ。いえ、クロエ先輩があまりに素晴らしい性格をしていらっしゃるのについ。カホちゃん、まだチャンスはあるから頑張ってね。はい。でも正直今年はもう先輩たちの演奏を聞くだけで十分って気持ちですけど。大前先輩、みっちゃん、少しだけいいですか？はっきり言ってサツキが落ちる理由が分かりません。スズメちゃん今年入った1年生で、しかも初心者だもんね。はい、確かに鎌谷さんは初心者にしてはいい音を出しているとは思いますけど、サツキの方がうまいことはさすがに揺るがない気がします。だよね。それは大前先輩も納得してないってことですか？答えにくい質問するね。すみません。私も意外だとは思ったけど、た
崎先生は常に全体を見てどうすればいい演奏になるか考えてると思う。私はその判断を信じるべきだと思ってる。わかりました。いいの？コンクールを前に揉め事を起こしたいわけじゃないですし、大前先輩がそう言うなら私も信じます。そうなんだ。ただずっと指導を受けてきた今の3年生と違って、1、2年生は滝先生をそこまで神格化してません。それは覚えておいてほしいんです。わかった。ありがとね。お礼を言われることじゃ。自分の意見を言ってくれる後輩はすごく貴重なんだよ。また気になることがあったら話してね。はい。大会ごとにオーディションがある。その度に不満や不安が出る。それをなだめまとめていかなくてはならない。そう思うと胸が痛かった。一旦落ち着け。Calm down, Kimiko. California. ごめん、邪魔だったよね。ううん、どうしたの？また練習場所ないの？違う違う、ただ素敵な UFO の音が聞こえたから久美子ちゃんかなと思って。何の曲？今吹いてた曲。教えるほどの曲じゃないというか、気まぐれで吹いてただけというか。もしかして久美子ちゃん作曲？まさか、人から教えてもらった曲だよ。そうなんだ、先輩？まあ、ごめん、邪魔だったよね。私も練習してくる。なぜか言いたくなかった。自分のことを知られることに抵抗があった。特にさん、帰りましたよね。はい、大丈夫だと思います。どうしました？あの、はい、オーディションのことなんですけど。ああ、松本先生から発表があったんですよね。はい、ただそれでちょっと質問があって。何ですか？こういうの本当に聞いていいのかわからないんですけど、チューバパートの選考って。鎌谷さんですか？まあ、さっちゃんと比べると、ちょっと。大前さんは部内で行われたアンサンブルコンテストの時、何を基準に投票しましたか？え、それはやっぱり完成度ですかね。私もそれと同じです。鎌谷さんは確かに拙いですが、音量は素晴らしい。全体のバランスを考えると彼女の音は魅力的だと感じました。でも演奏って音量だけじゃ。もちろんそうです。ですが限られた人数で演奏を行うとき、音量は相当に重要です。高音域など難しいところは吹かないでもらえばいいだけですし。滝先生は私たちを全国に連れて行ってくれるんですよね？その言い方は正しくないですね。皆さんの力で行くんです。すみません。UFO のソリ、楽しみにしています。失礼しました。Oh, Anna!
レーナ、どうしたの、こんな時間に。ちょっと進路のことで担任と話してた。何？あ、それより滝先生と何話してたの？ドラムメジャーの副部長も抜きで入ってくればよかったのに。用もないのに入れないでしょ。大したことじゃないよ。不大会に向けての相談とか。それは問題ないでしょ。ひとまずソリおめでとう。うん、私ソリは全国まで私たち二人で吹きたいと思ってる。うん、そうすれば絶対全国金取れると確信している。滝先生もいるし。滝先生ん？うん、それに怖いドラムメジャーもいるしね。そんなドラムメジャーと仲良しの部長もいるしね。これから問題も必ず起きるだろう。でも信じて、目指す目標に向かって吹き続けるしかない。 Okay. You ready? きつい練習も辛い思いも全て今日のためです。 There is guy. 絶対後悔しないよう頑張っていきましょう。 First page, right with this, right? 部長、 They had a way, to the head of the national. What's your way to the head of the national? Finish the story. That's all you have to do. Let's go. Let's go. そして back. How about guy? Oh. 先生、年を取るとな、若者が頑張ってるだけで推薦が緩むもんなんだ。No. はい、じゃあ撮りますよ。8月第2週、モナカのメンバーも無事金賞。Good shit. 次はコンクールメンバーが関西大会で絶対金賞。そのために滝先生はスパルタでビシビシやってくださいって言っておいた。スパルタになるんか。A の5、6章節目にスタッカートがあるパートはもっと強調してください。間延びして聞こえます。はい。テーマとなるフレーズを持っているパートはそれを意識するように。はい。私としては部員のモチベーションをどう維持するかが大変かな。お、部長っぽい発言。あんたもしっかりやりなさいよ。高校3年間、夏休みに入っても待っているのはひたすら練習の日々。そんな中でも練習のない本当の休みといえるのはお盆のたった3日だけだった。ああ、The Bon Festival. It was seven, baby. Come on, go, guy. 関西吹奏楽コンクール出場メンバーのオーディションは合宿1日目、発表は2日目となります。ソリストもその時に決まります。オーディションによってメンバーの入れ替えは起きるかもしれませんが、それは北宇治が良くなっているんだと私は思います。つまりその、まずは関西大会に集中して頑張りましょう。はい。なんで北宇治って B 編成のことモナカっていうの？ああ、それは。まゆちゃん。あのね、あの部長、質問があるんですけど。先行ってるね。オーディションの。それね。はい、オッケー。次はクレッシェンドで。はい。行くよ。はい。はい、チャッシュダウン。Oh my god! No!音が汚すぎ。最大音量出す練習だから今はこれでいいんじゃない？それにしても爪は音量の幅がすごいな。それ褒められてます？ジャズとかならスズメちゃんの音量見たらかっこいいかも。じゃあ次の演奏会でぜ
プログラムに入れてください。その前にコンクールでしょ。早い。1年復帰だね。1年生だけに。お待たせ。ごめんね。これ、アイちゃんも。ちょっと一人で吹いてくるとおっしゃってました。そっか。最高36度とか言ってたもんね。よくそんな平然と座ってられるよね。暑い寒いなんて気持ちの問題でどうにでもならない。なるんだ。それよりお盆休みはどうするの。明後日からでしょ。何も決めてない。レーナはトランペット教室とかあるんだよね。それはあるけど、ずっとってわけじゃない。どういう意味。だからだから。もう何なの。いやいや理不尽だから。一緒にいる時間減るでしょ、休みに入ると。ああそういう話。それなら私も寂しいよ。嘘くさい。電車近づいてきました。と電車来るよ、先帰れば。近づいて。だから何、さっぱりなんだけど。だからレナ。え、だからプール。今年は行かないの。プール。プール。ああ。もういい。行くよ行く。受験だし時間ないかなと思ってたから。だからずっとじゃないって言ったでしょ。それでそこまで察しろは無理だよ。お揃いの水着買ったのに。わかった。じゃあ前みたいにみんなで。お、何？あゆちゃん誘ってもいいかな。別に私はいいけど。You don't mind. 他の子にも声かけてみる。はい。プール？プール。低音パートの子やレイナとかと一緒に行くんだけど、もしよかったら。Yeah. 行く行く。でもいいの？うん。もちろん。楽しみ。Hi, あとは、あ、リリカも行きたいって言ってました。本当に？ということは1年生4人に2年生4人多いね。一応何かあった時のためにグループ作っとくね。求むくんは男子1人だけ誘うのはちょっとね。じゃあ塚本先輩も誘ったらどうですか。とりあえずやめとこうか。ただリリカや私は休みの初日は大学イベント行こうと思ってまして。もうこれ知ってる。大学が集まって説明会やるやつでしょ。久美子先輩ももしかして行かれる予定あったりしました。いやないけど。っていうかまだ2年生なのに。え、普通じゃないですか。おおちょっと行ってみた方がいいか。こうしてたった3日の夏休みの予定はあっという間に埋まっていった。みんなさーん。あの子、oh, no! クミコちゃんがかぶってた中学じゃないですか。エヴァ君懐かしいですね、クミコちゃん。まあね。あーねー。It back. だから別の日にした方がいいって言ったのに。おー、oh, ね、oh, oh, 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 oh. 夏木先輩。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 ヘアピン。こいつが私の真似してるだけだから。はあ、先に買ったの私なんですけど。そんなに真似したい。おお、ノンブルス。うるせえ。少し抑えてもらっていいですか。Never change. Never change. 1年生ドン引きなんで。1年の頃が変わる。UFO 復活させてもらってます。おお、 UFO。Can soldiers look back him? すでに夏木先輩より上手いです。I'm sorry, but I'm glad this is back. それは良かった。美味しそう。いいものが来て。私これ
私ダイエット中なので大丈夫です。本当ですか？じゃあ2つもらえば。ダメですよ。お腹壊しちゃいますよ。それでドラムメジャーはうまくいってる？自分なりにはやれているつもりです。高坂がそう言うならそうなんだろうね。やっぱり幹部3人にして正解だったね。まあね。で、関西はどうなのよ？いけそう？また流星も明星も東証もできてるんでしょ？はい。でも明星は顧問が他校に移ったので以前ほどの強さはないと思ってます。その顧問が今流星なんでしょ？その2つに並べるくらいじゃないと全国は厳しいか多分。まあ全国行ったら応援行くから。チケットの抽選当たるかわからないけど。優子先輩が来るって知ったらみんな喜ぶと思います。高坂がお世辞？珍しい。いえ、本心なので。最上級生だな。みんな大人になるよ。あんたと違って私だって大人になるよ。ハハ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 。それにしてもすごい人だね。どこかお目当てとかある？全然。緑連れてくればよかったよ。あそこはあれが有名ね、とか教えてくれたのに。緑ちゃん志望校決まっちゃってるからね。とりあえずぐるっと回りながら気になるところ行ってみようか。うん。ただやってみたいかって言われたらちょっとやってみたいって思ったし。そっか、道枝先生ああ見えてみんなのことを一人一人ちゃんと見てくれてるよね。すごくない？確かに全員の性格とか希望も全部見てるし。Every student. Let's not forget that guy. Whoa. 先生ってすごいな。クミコが先生だったらちょっと面白いかも。高校に着任して早々にスーツ姿の大前先生が言うわけですよ。何ですか、これ？なんで滝先生？なんとなく。なんで滝ちゃんの？じゃあ、ネットをこれでいいよ。クミコ見る？どうしてそんなに簡単に決められるのか。自分がおかしいだけなのか。でもこれこそ私がなりたいものだなんてものが突然見つかるとは思えず、だからといってなんとなくで決める気にはどうしてもなれなかった。ただいま。お、おかえり。スリー、her sister's back! Hey, it's here! Oh, shit! So, how was the event? Too surprised! So, what the fuck? This girl is still not going to be able to do it. Still? It's over the summer. Oh, yeah, we're never going to see Oscar. I just know it. The firefighter! I definitely never going to see her. I'm going to see Oscar. Come on, we see her. Remember, we love Oscar.入浴剤。人生をかけたいものなんて見つからないのが普通よ。18年も生きてきて
見つかるならとっくに見つかってるよ。友達と同じこと言わないで。とにかくないならないでいいから、安定した仕事に就けるように。もう一番かい聞いた。私は好きなこと優先した方がいいと思うけどね。それもあるんだよ。大学辞めて美容師になりたいとか、私まで同じことしたらお父さん娘欲しいになっちゃうよ。ごめん、それは本当に悪かった。反省してしてるし。まあだからこそ言ってんの。私もめちゃくちゃ悩んだし、大いに苦しめ妹よ。なんそれ。マメ子、いいお湯だった。でしょ。He enjoyed it. Let's go. He enjoyed his bath. Look at pool. Kyoko Father, I'm right there. 私もう先に入ってるね。先輩走るの禁止ですよ。Do a backflip.あのストーリー、成長期、ラブジャンプ1年あれば私たちだって。本気で言ってる。ああ、皆まで言うな。1年経つとあんなに。大坂先輩は別格でしょ。あれ、まずきちゃんたちはもう先に行ってます。それにしても似合ってますね、お二人とも。ありがとう。お二人が一緒だと安心感ありますね。来年も北宇治行ってほしいです。留年宗教ないけど。さあ、荷物は交代で見てるから行ってきていいよ。本当ですか。行ってきまーす。 OK OK。 Fuck it. Fuck you guys. 私たちはどうする。それじゃあ行ってくるね。ツバメちゃんどうしたの。ああ、うん、飲み物買いに行ってくれたの。そうなんだ。高坂さんは。同じくだね。はあ、this is fun。 暑いね。うん、でも天気良くてよかった。うん、水着お揃いでしょ。上下交換とかしていいな、仲良くて。まゆちゃんだってツバメちゃんと仲良しでしょ。さすが部長さん、そんなことまで知ってるんだ。いやいや、クラスでも見てるし、近くにスズメちゃんもいるし。まあそっか、元気あっていいよね、スズメちゃん。誰とでもすぐ話して仲良くなれて。まゆちゃんもそうじゃない。そんなことないよ。じゃあどうなの。どうなんだろう。下級生もみんなまゆちゃんのこと大好きだって言ってるよ。話しやすいし、優しいし、ちゃんと教えてくれるし。それはそうした方がみんなが喜んでくれるから。本当はしたくないってこと。どうなんだろう。私ね、多分普通の人より自分がないと思うんだ。好きとか嫌いとかあんまりなくて、大抵のことはどっちでもいいっていうか。その言葉を聞いて、ぼんやりとした苦手意識の正体が分かった気がした。この子は、クロエ・マユは中学の時の私を思い出させるのだ。北宇治って去年いつか。私、リズって旅行にも行くって思っちゃうの。一緒に過ごしていた動物はたくさんいるのに、どうして青い鳥だけに固執するんだろうって。確かに。でもそれって普通の人の見方じゃないんだろうなとも思う。普通の人はあんな風に何かに固執するんだよ。コミコちゃんだってそうでしょ。あの人が好きとか、こういうのが嫌いとか。でもそれがないと普通じゃないっていうのは極端じゃない。そうだね。でも私思うの、そういうのが全くない人のこと、本気で好きになることは絶対にないって。だって私がそうだから。ピーク、お待たせ。
おかえり。カマイさんと会ってみんなの分もって。好みわからないから余分に買ってきた。おお、ありがとう。まゆちゃん、どれがいい？おお、エビソーダ。つばめちゃんはどれが好き？オーケー、what's this？じゃあこっち見て。笑顔で。ああ。I'm sorry。やっぱ味があっていいかな、ね。I'm sorry, I'm joking, I'm sorry. You fucking asshole。デジタルより色が好きなの。Oh my god。セーラーの時の写真もあったりするんですか。Dude, come on。もちろん。家に行けば今ほどあるよ。誰とでも上手に話せる。Yeah. 誰も悪く思わない。No one hate her。でもそれってなんか。まゆちゃん。Yep. 自分が映るの。That's the first time。あんまり好きじゃないんだけどな。せっかく来たんだよ。私は一枚くらい一緒に撮りたい。本当に？前見て。こうして短い夏休みはあっという間に過ぎ、再び練習の日々が始まった。レナ、ちょっと焼けた？ん？どうもセクシー。クミコのでしょ。私は赤くなってすぐ戻っちゃうタイプなんだよね。おはようございます。ゆめちゃん早いね。はい、ちょっと空いちゃったんで。オーディションもありますし。ゆめちゃんなら大丈夫だよ。そんなこと。あ、ネガティブ発言禁止って壁ちゃん先輩に言われてたんだ。おはよう。マヨ。おはようございます。おはよう。まゆちゃんも早いね。うん、写真できたから練習前にみんなに見てもらおうと思って。顔面がやばい。かわいい。なんか味があるね。レンズ変えられるともう少しいろんな表情が出るんだけどね。あれ、ねえママちゃん、最後にみんなで撮った写真を。 Wait, what? あれ、現像うまくいかなくてごめんね。そうなの？うん。Oh no。 クミコちゃん、クミコちゃんはなんで私のこと誘ってくれたんだろう。え、私と何か話したいことあるのかなってずっと思ってて。まゆちゃん、あのね、オーディションはちゃんと吹くから心配しないで。クミコちゃんはオーディションで一番上手い人が選ばれて、それで北氏が最高の演奏をして金賞を取りたいんだよね。それは分かってるから。そして次の曲が始まる。これお願い。サンキュー。合宿の準備がこんなに大変だったとは。先輩がどれだけ偉大だったか今になって身に染みる。忍耐、面倒だからって二文字はやめてあげて。部費徴収、四字熟語もやめてくれ。お盆休みを終えると3日間の夏合宿が始まる。関西大会に向けて練習は次第に熱を帯びるだけでなく、今年はオーディションは1日目の夜に行うんですよね。そうです。発表は2日目の朝の予定です。はい、発表します。こうして目まぐるしい3日間が始まった。おっ、正解。はい、we're going back to the camp。 Oh yes, the camp。 I bet they also involved in the movie too。 あ、そこ、ダンサー気をつけて。はい。ここは3日間貸し切っていますので、椅子は出しておいて大丈夫です。いつもの合奏体型に並べてください。はい。クミコちゃん、マヨ、ご飯食べるメンバーとか決まってるの？マヨ、厳密には決まってないかな。本当？
よかった。あんまり話したことない人だと緊張するから。ああ、でも合宿自体は好きなんだ。非日常って感じがして。まあ目が回る忙しさだけどね。Oh yeah. 手伝えることがあったら何でも言ってね。私、久美子ちゃんのためなら何でもするから。ああ、うん。ありがとう。You're creepy. じゃあまた後でね。うん。それはきっと本心から出た言葉だ。素直に喜べばいい。自分にそう言い聞かせながら、私は心の引っ掛かりを無視しようとしていた。では今回指導してくださる先生方を改めて紹介します。あはー、走れ。メイクにアドバイスしてるから気軽に声かけてね。新山さとみです。木管の指導を担当します。今年こそは結果が出せるように一緒に頑張りましょう。ではこれより各パートに分かれての練習になります。以前伝えた通り関西大会のオーディションは今晩行います。皆さん気を引き締めて頑張ってください。はい。オーディション今晩って聞くと胸がグッてなりますね。なんか受験思い出します。やめて。結果も明日すぐ出るしね。あー、ドキドキ。夜寝れないかもです。あ、チューバみんなで出れたらいいんですよ。いやいや、5人もいるんだよ。でもチューバが5人くらいの編成も見たことありますよ。そうなの？私もあります。最近だと確か編成がやってましたね。ね、好きな学園。そうだね、じいちゃん低音しっかりしてるのは好きだし。へえ。なんだよ。いや別に。 It's actually my stupid piece of shit. あ、高坂先輩ですね。サリのところだね。Reina. Reina surprised me. She's doing good. Kumiko 先輩と高坂先輩のサリなら全国行けますよ。二人でどうにかなるもんじゃないでしょう。Also, I want to say this, right?それじゃあ最初から合わせてみようか。低音楽器のリズム、特に3小節目のシンコペーション気をつけてください。はい。マリマ、そこ見せ場だよ。恥ずかしがらず私を見てでいいんだよ。はい。面倒くさがらない、丁寧に何度でも繰り返して身につける。はい。では、頭から全員でお願いします。はい、はい、うん、もう一度。はい、はい、はい、again、 もう一度。 again、 もう一度。 again、 緑カレーだい。 I want to say hi 久美子先輩。 yeah, but then ご一緒しても。 we saw that she was tired from the まゆちゃんももうすぐ来るから。さすがクレー先輩、抜け目がない。またそういう、そうですか。久美子先輩もうすうす感じているところがあると思うんですけど。何それ。うかつに心を許すと、ちく、まゆちゃんはそんな子じゃないよ。お待たせ。ごめんね、水どこにあるかわからなくて。かなでちゃん、今取ってくるね。いえいえ、そんな、クロエ先輩に水汲みなんかさせたら。気にしないでね、誰にでもあんな感じだから。私は好きだよ、かなでちゃん。裏表がなくて。あれを裏表っていうのかは微妙だけど。時間ないし先食べてようか。うん、いただきます。いただきます。はあ、もうすぐオーディションだね。はあ、うん、久美子ちゃん。ん？久美子ちゃん、ソリ吹きたい？そりゃ吹けるなら。だよね。まゆちゃん？
マイクミコ、食事の後時間ある？ああ。うん、あるけど。練習付き合ってくれない？ソリのところ確認しておきたいの。ああ、うん、いいよ。じゃあまた後で。うん。どう？うん、大丈夫。前より良くなってると思う。私じゃなくて久美子。え？練習の時滝先生から注意されることが多くなってる。そうかな。クロエさんは全然ないけど。うまいもんね、まゆちゃん。うまいというか勘がいい。滝先生の求める音をすぐに理解して、それに合わせて吹くことができる。さすがセイラ女子か。言っとくけど、私は全国も久美子と吹くつもりでいるから。ありがとう。練習しておこうかな。マヤ。あ、これから？うん。久美子ちゃん、やっぱり辞退しようか。 No! Come on, Mom, don't forfeit. You put hard work. どうして？この前は服って言ってたよね。あれは久美子ちゃんがそうしてほしいって。今だってそうだよ。でも久美子ちゃんはソリ吹きたいって思ってるでしょ。高坂さんも奏ちゃんたちもみんなそれがいいって思ってる。だからって、まゆちゃんが辞退したら北宇治のためにならない。そうかな。私は別にソリじゃなくてもみんなで吹ければいいって思ってるんだよ。それでみんなも久美子ちゃんに吹いてほしいって。違うよ。前にも話したでしょ。うまい子に吹いてほしいんだよ。一番うまい子が吹く、それが北宇治だよ。それは立てないでしょ。だって突然やってきた転校生が今まで部のために頑張ってきた部長のソリを奪ったら、それって自分の中で真由ちゃんが選ばれるってこと？ そういうわけじゃないけど。マユ、 What the hell's going on? ごめん。私が入学した時は北宇治にもそういう空気があった。上級生に遠慮した方がいいとか、頑張った人に譲るべきだ。でも変わったの。揉めなかったの？揉めたよ。それでも頑張ってみんなで変えてきたから今の北宇治があると思う。それは全員分かってる。We would have said that how they turn out. それが北宇治だよ。わかった。Hmm. お風呂入る時間短くなっちゃったね。ごめんね。また後で。Take care, Maya. Oh.Wow! This is what the end is all about. This is about... what this is... Wait, hold on. Huh? What's next? Kumiko! Hmm? Sapphire, it's okay. 大変大変。何？みどりがもとむくんに呼び出された。大事なこと。He's going to tell some important for her. You know what that means? そういうことだよね。Oh my god. どうするの？とにかく行ってみます。
まあ、そっか。出てあったメッツ、もうそのごめん、そろそろ準備しないと。Yeah. そっか。ごめん。頑張ってください。This is gonna be great. Make this happen. クミコ先輩、心配しましたよ。Oh. トップバッターなのに。ごめん、ごめん。ごめんね。ああ、先輩もギリギリですよ。お風呂に時間かかっちゃって。Here we go. まゆちゃん、お互い頑張ろうね。Go on, Kimiko. こうして予定通りオーディションは進み、ユーフォニアム3年、大前久美子です。ユーフォニアム3年、okay. 黒江まゆです。Oh my god. Oh my god.マユちゃんは辞退することなく最高ですね。最高わあ、生き返る。何、塚本の差し入れ。珍しい。いや、滝先生から。これで明日発表なんだよね。落ち着かないよね。 yeah, yeah, they said earlier in this episode. そういや、滝先生、編集変えるつもりなのか。 yeah, that happens tomorrow, so God, be ready. 可能性はあると思う。だとしたら UFO かサックスかな。人数減らす可能性があるのは。高坂はどう思う？それは滝先生が決めることでしょう。私たちは滝先生の目指す演奏ができるように頑張る。それが全国金への一番の近道だといいけど。どういう意味？いや、不大会の選考に疑問持ってる生徒がいたのは確かだからさ。そんな不満いちいち聞いてたら演奏が成り立たない。それは分かってるって。でも全く同じ実力だったら3年生優先してよって思っちゃうけどな。最後だからってひいきしろって。いや、同じ実力だったらって言ってるだろ。で、部長はどう思う？私は、レーナの言うことは正しい。理想だ。けど、それは、大前先輩も納得してないってことですか？いや、レーナの言う通りだと思う。じゃあ、寝坊するなよ。塚本に言われたくないんだけど、同感。え？まだ寝ないの？そうやめて。後で大事に飲もうと思って。キッキーのキー。うるさい、言った。もう褒めてるのに。 We know something else, man. Season 2. What's this? 誰かいる。 Someone's there. No way! Wait! Wait! What happened to her fire? What happened to her? What happened? I swear to God, it's really bad to her fire. 早く、ちょっと。Oh my God, you got it. Moto, what happened? Just pay attention. I want to see what happened. Wait. No, they're gonna say it. They're gonna say it. Oh my God, they're gonna. They're gonna do it. Oh, wait, no. Kimiko, Lena.うん、ちょっと眠れなくて。何かあったの？久美子ちゃんは知っていたんですよね、まとむくんのこと。好きなの？あ、はい、Oh my god! Oh my god! 緑、What happened to Mono Mito Mai? Yeah. 改めて思います。The Trevor! No, the Trevor! 人にはいろんな気持ちがあるんだね。The Trevor, remember?マトム君に何て言われたの？ What did he tell you? Hold on. 教えない。 Come on, Sapphire. そっか。でも明日からはちゃんといつも通りの緑になろうと思って。うん、それでいいと思うよ。クミコ、私先戻ってるね。うんうん。3人で一緒に戻ろう。いいでしょ。うん、戻る。川島さん、よかったらこれあげる。え、いいですか？レイナちゃん、いつ
最近思うようになった。知らない方がいいこともあるんだって。ベーン、 I'll find him on the next day! Here we go! Oh shit, this is the day! The audition! Yeah. Be ready, guy. Wow. Look at the view! Oh! I remember! This is where Oscar played. Yeah, this is the last game, unfortunately! Oh shit! We want Oscar to come back! We need Oscar! Come we on! We need Oscar! Look! Wait! I just saw that postcard! At least one more time. Come on. At least show Oscar one last time. She's doing the same thing. She's doing the same thing to Oscar. Oscar did it. Good. Oscar played Euphonia. Look! That's the shot. That's the same shot. Maya was as Kimiko. Kimiko was as Oscar. This is my favorite anime. If you want to know what's my favorite anime, Sinfonia is my favorite anime. Breakfast. 二人っていつの間にそんなに仲良くなったの？仲良くっていうか、朝個人練しようと思ったらすずめちゃんがいて、さつき先輩には負けれませんから。昨日は幹部会遅くまで寝られました？今朝も早かったみたいですし。うん、なんとか。かなでちゃんはクミコちゃんのことが心配なんだね。まあ心配と言いますか、クミコ先輩は放っておくとすぐ貧乏くじを引きたがるので。いやいや、何それ。そうですか、私はてっきり慈善活動がお好きなのかと。Hey, ああもうこんな時間か、ごめん先行くね。あ、気をつけて。大変だな。発表8時からだもんね。みんな一緒に吹けるといいね。コンクールで本心で言ってます。もちろん。どうして？いえ、不満でした。黒井先輩には。ではこれよりオーディションの結果を決めます。大会ごとにメンバーを変えるのは北宇治にとって初の試みです。苦労することもあるかもしれませんが、これが最良だったと思えるようにしたいと考えています。では発表します。トランペットから3年高坂玲奈さん、はい。2年小日向ゆめさん、はい。3年考えてみれば、はい、滝先生がメンバーの名前を自らの口で発表するのは初めてかもしれない、はい。そんなことを思う間にもメンバーは次々と呼ばれていった。続いてフォーニャー。3年大前久美子さん、はい。3年マイレン、オスカー。以上2名です。ノー。続いて9名。3年カラデン。ノー。マイガー。鈴木2名。シザエン。2年鈴木さつきさん。シザエン。シザエン。1年鎌谷すずめさん。すずめ。以上4名です。では続いてソロメンバーを発表します。自由曲クラリネット3年高久千恵里さん、はい。コントラバス3年川島サファイアさん。マリンバ3年鎌谷すばめさん、はい。トランペット3年高坂玲奈さん、はい。ユーフォニア3年クロエマユさん。はい。Wait! What happened? そして
次の Are you serious? What the hell just happened? Guy, first of all, that was the... I'm shocked! Hey, they have a call! Kimono! Kimono saw her! No way! What the hell? I mean, she's in as a euphonium, but as a saucer, she's not in! Oh no. Guy, when we come back, oh, first of all, that's it for the full gear of the horror show. But when we come back, we're gonna watch the last episode for the Sega Survival Go Home Show. And guys, remember this: next week, starting Tuesday, full gear is back. Yes, the shoes of production is back also. Cause kicking off, we want you to think, oh, we're going to do the classic anime. We're gonna get some mega anime. And after that, we're going to movie, for K.O. Magic is back. I mean, the movie is coming. Ever since we watched the first one back and watch WrestleMania. And then, after that, Sega of Survival, we're coming back. We're going to watch Demon Slayer, Hakushima Art. After that, we're going to watch, of course, all episodes of Double Cry. But today, it's been made it fair. And guys, we're back, and also winning, guys. And also, the movie is coming back also. We'll let you guys know what happened. But guys, this right here was shocking. Look, guys. We didn't expect to be talking about Kimiko, but Mario is solitaire. And, guys, what will happen if you come back, but later, we will watch last 5 hours of California Season 3 as the Sega Survival at the Golden Show. But anyway, guys, There are a lot of things that's gonna have to come back. But unfortunately, we stop for now. But thank you guys so much for watching. For the video, it was Hot Chef Ray. Shout out to me that we're not going anywhere. Because shout out to me that we'll be there for commentary for the weekend. As we finish, we're trying to go into 3. And just remember, guys, that tomorrow, no watch law, over Saturday. But we do know that this Sunday, we're watching A Play for the Universe for Sunday and Monday. Our last show for Thursday day before we go to the weekday before the event started with Watch Out Full Gear with the Big O and the Pokemon movie Mechanic Volcanic. So again, thank you guys for watching. I'm Donald, I'm fine, I'm a promo. I'm Kirby, I'm fucking Amino. And then thank you guys for watching Hard Shadow with Full Gear. But our weekday is the next video, we'll be on our way later. Again, and remember guys, we are TDF.